はい、ということで、第8回だと思いますけれども、本日はあやかしいちごちゃんを、ゲストとして、飲酒雑談配信をしようと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あやかしいちごです。はい、なんかのパトラッシュの最後のシーンとか、そんな、うわフランダース、そう、僕がもう疲れたよっていうやつ、犬と寄り添って寝て天使様が迎えに来るとこ、ごちゃんの言い方すな。イッチ、イッヌ、イチゴちゃんやったらイッチになるやん。やだよ、やったね、イチローみたいじゃん。嬉しいか、そっか、それは嬉しいか。じわじわなんか、あ、ええー、なみたいな。ちょっと、ちょっとええかみたいになってる。じわじわ、レジェンドか、イチローと一緒か。あ、ほんまええな。レジェンドか、ええな。私でもサブちゃん推しだからさ、あ、イチローのことは一人って呼びたいんだ。ああ、目線がもう、そう、やっぱ推しと同じ呼び方になっちゃう。だ、誰推しって？サブローっていう一郎の弟のさん。へえ、そんな人がいるんだね。うん、中学2年生の神童なんだけど。へえ、かわいいんだよ。あ、野球にね、そこまで興味がなくて。持って、興味。野球じゃない、野球じゃない。あ、野球じゃない、ごめん、何の話してた、ごめん、話してた。ヒップ前、ヒップ前。あ、ヒップ前の話してるか。いちごさんはヒップ前の話してて、ブラナさんはシアトルマリナーズの話をしてました。ごめん、間違ってなかった。アンジャッシュみたいなことなってるって。たまになる。違いやめてください。たまになるのよね、僕。本当に。こういうこと。頭がヒップ前のことしかなかった。いや、途中まで噛み合ってたんですよ。言ってる、喋ってることだけは。そうだね、だからどっちも、あの、噛み合ってた。一番の人だから。そうそうそう。レジェンド、レジェンド。どっちもレジェンド、そう、レジェンドだから。うん、そうだよ、レジェンドだよ、みたいな。え、サブローって言ったから、へぇ、イチローってサブローっていう、なんか兄弟いるんだ、と思ってて。いいね。サブローって人は、千葉ロッテマリーンズにいたんですよ。だから、そう、野球の、そう、野球の、なんか、ファンで、いちごちゃんが、うん。で、そのサブローっていう野球選手が好きで、うん、そのサブローっていう野球選手がイチローのことを1、2って呼んでるんだなって思ったの。呼んでない。だから、推しと同じ呼び方をしたいって、あ、そんなにサブロー選手のことが好きなんだって解釈したの。全然そんな人は知りません。いません。そしたらまさかのヒップマイだったわ。ごめん、本当に本当にごめん。いやいやいや、僕もちょっとあの、何でもヒップマイに絡めちゃうの本当に。